おはようございます。皆さんこんにちは、あれ、おはようございます、こんにちは。たい焼きみかん夫婦のみかんです。今はですね、もう本当に見てもらったらわかるんですけど、もう嘘偽りのない寝起きでございます。あなたは朝から元気だ。ということでですね、今日はとある日の一日という Vlog を撮っていこうと思います。はい、そうなんですよね。で、現在の時刻がもう8時ぐらいなので、まあまあ、ね、結構準備しないとやばい時間ではあるんですけども、大志くんがですね、お風呂に入りたい、俺はサウナがしたいと言い出しまして、朝から追い抱きし始めたので、今私たちは待機しております。寝ないですよね。はい、そうです、わかります、その通りだと思います。まあね、でも朝から起きてゴミを捨て洗濯を回してくれた彼に何を言うことも何にも言う権利はございませんので、私にはでも時間結構やばいなと思いつつも、あ、サウナできてくださいということで心よくサウナを受け入れました。だってできるかな。あ、嘘でしょ。あっと、マジか。あ、ちょちょい、放送できません。メンチキが今からお着替えしたいと思います。ここからファーマーボーイからの、おー、かっこいい、メンチキ、いいね、かわいいな。今日はみんなのお揃いやな。あ、ほんと、ほんと、森笑うやん、どうした、調子いいね、ユンチキーの楽しいのか。バリキがいいんだけど。3人ともお揃いのシャツでございます。フォローで揃えました。何日、あ、ほら出発進行。ちょっと寝癖がちょっと時間がないので、私はお宮へ、大志くんはちょっと別のところへ行きたいと思います。じゃあ現地集合やね。現地解散、途中集合やな。はい、これがめちゃくちゃかわいい、これにしようかな。お揃いやもんな。よし、見て、見た、すごいね、なんかあるね、ね、見てる、見てます。嬉しい、ご機嫌だよ。嘘、いい子やね。なんかいいのあった？おもちゃ服だった。あ、そう、結構私はポワレにしました。うん、その今からも、なんか最近でもすごい女の子らしい遊びにハマってるっていうの。かわいい。でも最近なんかちょっと女の子らしい遊びにだんだんこう移行してきたって書いてた。さ、なんかこう木でできたおままごとセットとか、なんかこういうさ、お料理作るみたいな。そう、あ、クリームの商品とか、そ
ちょっとこう合わすからいいよ。かわいい。はい。いつも遊んで。すごい。すごくない。ここはね、ちょっと映ってる。そう。ということで、今からね、早速行きたいと思います。連れてきてもらったな。連れてきてもらいました。かわいいよ、チキ。うん。うーん。うん。すごい。え、かわいい。なんかある。すごい。ね、申し訳ない。ウェイボス。ウェイボス。ウェイボス。あ、ミルクが欲しすぎる。欲しすぎるもん。思い出した。ミルクが一番美味しいね。これは確かに良くない。一組な。家おしゃれすぎ問題。めっちゃ見てる。